あー、はいねー。なんだって。手がついて。あー、惜しい。これじゃなくて。だからこれ俺のなんだけど、古代のドライブの雲で。ちょうど出たね。これ見て、こんなこと、これしか。こっち。これしかじゃ。了解だ。これカエルのだから。あ、惜しい。こっちに行っているよ。見てて。